やるわ。やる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 。ニューニューやる。終わる気がしねえな。地獄、ただ地獄。スーパーマグネチック牛乳という地獄。今タイミングぴったしだったな。あれ、今のタイミングでよかったんじゃないか。これはダメでしょ。次はダメでしょ。こうだね。わからん、もうわからん。クリアするまで寝られませんよ、こんなの。ずっとずっとやっちゃうよ、こんなの。こんなもの、もうやるしかない。手が震える。手がやり震えるっていうか、あの、汗で手が滑る。こんなに俺はあの苦労したゲームないかもしれん。もしかしたら今までいろんなゲームやってきたけど、こんなにあの必死に死ぬ気になってプレイしてるゲームってあんま、押してるんだけどな。一つ一つのプレイが雑になってる。あ、別にこれ右側行けたの、飛ばなくても。それ早く行ってよ。それ早く行ってくれませんかね。わーい。見せプレイですね。見せたという思うでしょう。別に見せてないんですね。たまたまなんですね。静かにプレイしてますね。遊びはいらないですね。ミュウに遊びやれない。見せプレイとか必要ない。そんなのはやってる、そんな甘っちょりプレイしてるやつはね、死ぬんです、この世界じゃ。ただ淡々とゴールを目指して手を伸ばす。それでもなおニューニューの世界は牙を向いてくるとね。淡々とゴールを目指してるんです。それでもなおこれだけの難しさを誇る。もうトータルで何時間ニューニューしたかな。やっぱね、あの昔の俺は間違ってなかったよ。ニューニューをなんか途中まで、多分3面ぐらいまでやってさ、もうこれいいやって。3面って3、多分1の3だよ。ぐらいまでやってさ、もうこれもう無理だなって投げたの。間違いじゃないよ。それも、その判断多分きっと間違ってなかった。こんだけの苦行をさ、1の3ぐらいでもうやめてったのは決して間違いじゃないよな。クリアしたらこれなんか、逆にこれいいことありそうだもんな。全クリできたら、あの四国88箇所じゃないけどさ、なんかその達成できたらいいことありそうだよね。ここまで来るんだな。なぜとかそんな疑問は持たんよ。俺の落ちと。これに当たって死ぬっておかしくね？当たってっていうかさ、触れて死ぬっていうのはさ、どんだけ柔らかいの？別にただのクリスタルじゃんね。ただのクリスタルじゃんね。ネズミ林ふるさと。跳ねる必要ないんですもんね。このタイミング間違いない。ここも できればこのニューニュー、もしもあの心の広い方でね、見てらっしゃるんだったら、それでも俺はやっぱり2倍速とか飛ばし見ていただいて、それでいいんじゃないかなって思いますよ。これはもう
自分の中でもかなりの苦行ですけど、この苦行をあの他の人にも味わわせたいかなっていうと、さすがにちょっとあの気が引けてきますね。ここまで来るとね、この苦行を共に味わおうじゃないかとは とても言えない。それはもうあの夫婦みたいなもんだな。こんだけ来るとこの苦行を一緒に味わっていいっていうのは壮行の壮行だったかな。なんかね、あの泡とか冷えを一緒に食べて、それで出世した後はなんかずっと一緒みたいな、そういうあの中国の故事になぞらえて、それぐらいのなんだろうな、これを一緒に味わえるようならもう本当に夫婦レベルだな。それぐらいの中の人しかちょっとこれだけの苦行は一緒に味合わせられないね、うん、ここ久々ここまで来たな、やっと来たなって感じだな。詰められてる。もうやだ。ニューニューやりたくない。何かに繋がるんかこのニューニューは。俺の何かに繋がるんか。俺の未来に繋がるんかこのニューニューは。頑張って取ったってさ、頑張って取ったって再生数増えねえんだぞ。これは。意味あんのか？意味あんのか？意味考えたら負けなのか？お経でも唱えながらやるか？もうお経でも唱えながら、それなら意味もあるか、少しは経を唱えるという意味が間に合うか。このタイムリミットがないところにまた狂気を感じるような。調光するとこはしっかり調光していいぞっていう。プレイが雑になると同時に精神が蝕まれていっとる。だから最初は喋りが面白くなかったかもしれないけど、これだけ積み重ねてくるともう頭がおかしい、そういう自分を見せて生きられる。これだけのプレイはなかなか味わえない。普通はいつもの普段の自分ではない自分が。出てくるんじゃないかなっていう。 100% を超えたトグロへ、トグロをどうぞ。もうやだ、ここそんな難しいかな。そんな難しいかな。本当にこのシェンムーを他にクリアしている人いないのかな。シェンムーって今言った？もうやっぱ頭おかしくなってるな。シェンムーじゃないです。シェンムーじゃないです。スーパーマグネチックニューニューです、これ。これ、スーパーマグネチックニューニューです。
このタイミングが合わんのとかも狂気感じるよな。危な、住んでるところで今ネズミに感じられるところだった。ここがもう普通だもんな。最初すごく苦労したここが。そして今はこのここだもんな。これができないんだもんね。焦んなきゃできそうだもん。焦りがある？焦りがあるのかな、自分の中に。一つ一つのプレイが雑になってる。おお。中間まで行くぞ。もうわからん。もう俺には何もわからん。俺にはもう何もわからない。何もわからない。助けてくれ。ただニューニューが、ただニューニューが俺を、ただニューニューが俺を、もう言語を返することもできない。今うまかったよ。島がもう沈むからね。急いでこっちに飛び移って、今なかなかスーパープレイだったよ。 R ボタン押したんだよ。 R ってダッシュじゃなかったのかなと思って。やっぱダッシュだね。間に合わなかったね。ダッシュジャンプしようと思ったんだよ。これもなんか結構前の動画で身につけたダッシュジャンプという技術を使おうと思ったんだよ。間に合わんね。全然間に合わんね。それはここで使う技術じゃないよっていうことをニューニューはやっぱ教えてくれてるね。まあ語りがね、語れば語るほど腕が雑になってくるね。よしよしよし。あと8分だけ付き合ってやる、この地獄にな。あと8分だけ。違う、あと8分だけ付き合ってください、この地獄に。あと8分だけ。自分史上最強に、最高にもう一つのゲームの一つのシーンに苦労してる。間違いなくこれは本当に一番ですわ。この無駄な時間、なかなか他では味わえない。無駄とは言わん、修行だな。ここまで長いこと生きてきて、こんなに修行を思わせるゲームってのはなかったな。精神が鍛えられている。非常に精神が鍛えられている。それもう浮いてんだからさ、3秒ぐらい我慢してさ、なんかもう息止めてさ、水の中から出てくる岩のところにさ、もうちょっとさ捕まって浮上してくればいいんじゃないか。言うほど今のは死んだか、言うほど死ぬとこだったか。このタイミングでいくとまずい。青だ、青だ、青、よし。ここがなんか肝になったらまたな。最初の1回だけだ、うまくいけたの。R ボタン押すじゃん。沈みかけた岩の上ではもう R ボタンは効かないんだ。それで死んでる。沈みかけた岩の上ではもう R ボタン効かない。それで死んでる。同じことを2回。行っちゃう程度には頭がもうおかしいね。
ジングルベール、ジングルベール。鈴か、なる。鈴じゃないっけ、金だっけ。金だっけ、どっちでもいいや。鈴、金。金。鈴。鈴、金。どっちだ。金っておかしいか。ジュエの金だもんな。赤に合わせ。あれ？タイミング合わないね。全くタイミング合わないね。なんだろう。今カジュアルとかだった。わかんないな、もう。もう何もわからない。これにはもう何もわからない。それさ、だからもう少し時間をこう息止めてさ、みんな楽しそうにゲームの実況してるなぁなんてこと思うのかもしれないな。楽しそうにゲームの実況しやがっ って楽しそうにゲームの実況しやがって。ゲームってのはゲームってのは遊びじゃないんだ。スーパーマグネチックニューニューは遊びじゃないんだ。これは遊びじゃないんだ。これは遊びじゃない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 。エンターテイメント。遊びとエンターテイメントを切り離せ。これはエンターテイメント。あっかあっけてしっとあっけてっていう、そういう一瞬のなんか赤が来た瞬間に赤をしてダメなんだよな。そういうもうそういう刹那の刹那の神経を鍛えられてるな。運動反射神経みたいなものを鍛えられてる。まあね、ある意味すごく面白い。すごく面白いよ今のさ。手つかまれんじゃん。今までつかまれてたじゃんか。これクリアできんのかな俺。いつかクリアできんのかな。いつかスーパーマグネチックニューニューがクリアできる日が来るのかな。初めて死んだ、あいつに引っかかって。もうやめます。お疲れ様でした。もうやめます。もうやらんわ。やらやらもうやらやら